ちは坂根のこりです。さあ今日は何の日かな。今日は夏のお魚を使って皆さんが大好きな、そして私が大好きなこちらの方を使ってお魚の五段活用を覚えてますかね。出てると思います。その五段活用のお刺身以外を今日は全部電子レンジで作っちゃおうという気がします。むちゃくちゃ楽なので、ぜひこの動画チェックしてください。お家でお魚を食べる機会が増えればいいなと思いながら今日は紹介していきます。全部ね10分以内にできるメニューばっかりです。ぜひぜひ挑戦してみてください。ここで行ってみようか。はい、じゃあね、まず今日は焼き物に使うのはサワラ、あとね揚げ物もこのサワラをさばいて使っていこうと思います。美味しいからね。サワラっていうかサゴシか、サワラはまだ秋が旬なのでこれからなんですけど、サゴシは結構今ね市場にも出回っております。で、夏のお魚といえばイサキね。イサキくんを用意しました。長崎県のイサキです。これは今日酒蒸しにしていこうと思います。でもこれちょっと下処理しちゃったんだけど、イワシ、イワシもね夏よく出るお魚です。イワシは今日煮付け、これも電子レンジで作っていきます。では、イワシくん、イサキくん、サワラくん、サゴシくんか、よろしくお願いします。じゃあどうしようかな。作る順番なんですけど、煮物は時間置いておけば置いておくほど味が染みて美味しくなるので、煮物からいってます。内容ついてない、すごい丸々としていいイワシが。猫と頭とお腹出してもらったら、イワシの下処理は終わりです。今日はね、このまま使います。これ全然カレーとか切り身でも応用効くので、いろんなお魚でチャレンジしてみてください。煮汁を耐熱容器、ちょっとちっちゃめのね、深めの深さのある耐熱容器に作っていきます。煮汁はお水が大さじ1杯、お醤油が大さじ1杯、あとみりんが大さじ1杯、お砂糖が、大さじ1杯、ちょっと切れるぐらいかな。で、あとは生姜、すりおろしでもいいし、細切りしたもの、スライスしたものでもいいです。もう一個、魔法の調味料を入れます。それがね、片栗粉。これをね、小さじ1杯分入れます。これ入れるとね、とろみがつくので、煮物には必須ですね。今日すりおろし使います。普通の煮物と一緒だね。1対1対1。で、片栗粉をしっかり溶かして、今日はね、ネギも一緒に煮ていきます。ね、お魚を入れてこんな感じ。これにふんわりとラップをして、これで電子レンジでチンしていきます。もうこれでね終わり。めちゃくちゃ楽でしょ。だいたい家庭用の、600ワットで、5分から6分ぐらいを目処にチンしてみてください。結構お魚の切り方とかサイズにもよるので、ね、5分ぐらいから様子見てもらうといいかなと思います。じゃあ次、蒸し物いきましょう。今日イサキの酒蒸し。レンジで作るときは基本的には三枚おろしとか切り身の方が火が入りやすいのでおすすめです。お刺身で食べれる鮮度だよ今日は。すごい綺麗、美味しそうだね。お刺身で食べたい。ちょっと炙って、夏さ本当に食べ立つのが嫌じゃない。暑いから火使いたくないし、そういう時のお夕飯の支度とかに出してもらえるいいかなと思って、このタイミングで紹介してみました。ここまで処理したら、あとはここ骨をね抜いてもらっても食べやすいかなと思います。そしたらここに下味つけていきます。手早く。じゃあ下味ですね。少し強めのお塩をお魚全体にまぶします。酒蒸しは全然イサキじゃなくてもタイでもいいし、白身のお魚何でも美味しいです。この状態で5分ぐらい下味つけておきます。はい、じゃあ5分経過しました。しっかり下味ついたので、ここでね少し皮が破裂しないように切り込みを入れておきます。ちょっとお店っぽい感じになるよね。
それで、水で戻しただし昆布の上にお魚を置きます。で今日付け合わせにししとうを入れて、お魚が半分ぐらい浸る程度のお酒を入れます。でこれ美味しく仕上げるコツなんですけど、調理酒だとちょっとね塩辛くなっちゃうんですよ。加塩されてたり甘みが入ってたりするので、なのでね清酒を使うといいかなと思います。今日は丸使ってます。切ってる間にできたね。はい、じゃあ今日5分でいい感じだったね。イワシほら見て、とろっとね、片栗粉のおかげでとろみもついて、しっかり火もふんわり通ってます。じゃあまず煮物完成ね。このままちょっと冷ましながら味を染み込ませておきます。じゃあ電子レンジ君の次の仕事を酒蒸しでいきます。今耐熱容器に入れてもらって、今日切り身なので600ワットで4分ぐらいで様子見ましょう。だいたいこう電子レンジを生の食材から加熱していくときは4、5分が目処で、さっきみたいに煮物とか、まあ、後で作る揚げ物とかはちょっと長め、6分ぐらいでもいいかなと思います。よし、じゃあお待たせしました、サゴシ君。中出します。さあ、オスメスどっちでしょうか。オス。ブブブブメス。お腹きれいに洗います。はい、じゃあ合わせていきます。サゴシはね、身がすごく柔らかいので触りすぎない、身が柔らかいからね。これ長いお魚って一発で取ってもいいんだけど、この辺でね半分ぐらいずつ腹骨取ってもいいかなと思います。順調に仕事しとる。あ、いい感じ。ほら、すっごいいい香り。ちょっとすだちとか添えてもらうと美味しいよね。でポン酢で食べてもいいし。じゃあ2品目、蒸し完成です。魚用と揚げ用に切っていきます。揚げ物こっちの下の方で、焼き用はこれくらい。焼き物も揚げ物も使うのはこれ、焼き菓子これを使うとできます。じゃあこのクッキングシートの上にまず今日焼き、今から焼きを作っていきます。焼き魚ですね。切り身を置きます。で塩焼きなので塩しますね。電子レンジ使うときポイントなんですけど、ここ皮目のところにね切れ込みを入れてもらうと皮が弾けずに済むので、これやっておいてください。あとはねこの塩が染み込みやすくなるので下処理として少し油をね塗っておくといいです。で皮目を下にして冷蔵庫くるんじゃいます。で耐熱容器に入れて、あとは電子レンジに入れるだけです。これも600ワットで4分で様子見ましょう。でその間に揚げの準備をしていきます、揚げはまずね下味からつけていきます。お魚にお醤油、お酒1:1、お匙1杯ずつぐらい、ニンニクを入れます。お好み でこのカットしたお魚に軽く塩コショウします。それで下味をつけていきます。5分ぐらい置いておきましょう。はい、じゃあ5分経ちました。そしたらこの下味つけたお魚を片栗粉にまぶしていきます。余分な粉を叩いて、でも皮目を下に置きます。そしたらね揚げなのでここに油を足していきます。今日はごま油使いますけど、サラダ油でもいいです。大体大さじ1杯分ぐらい。本当はねスプレーシューってやるやつ、それにね油入れておくと一番いいんですけど、
油を回しかけたら、振るんで、600ワットで5分から6分ぐらいチンしていきます。じゃあ焼きを見てみましょう。わ、いい感じ。あ、すごいいい匂いする。よいしょ。よいしょ。直火とレモンを添えて電子レンジで作る魚の塩焼き完成です。電子レンジで作るイワシの煮物も完成です。はい、じゃあチン言いました。今日4分でちょうどよかったです。ほら、揚げ物でしょ。そしてここに大根おろしをのせて、ネギをたっぷり散らして、おろしポン酢で食べます。はい、じゃあサワラのおろしポン酢唐揚げ完成です。はい、完成しました。ということで今日もお魚さんに鑑賞していただきます。今日何これ、ワイングラスで飲むの？そう、ワイン酵母でできた植物発生の、うん、絶対美味しいじゃん。え、これ初開けじゃない？初開け、はい、わー、おしゃれ。あえてこのくらいに注ぐのがおしゃれで、乾杯。はい、おお、すっごいフルーティー。うん、飲みやすい。やっぱ六花仙ってさ、リンゴっぽいね。なんでだろう、青森だけに。青森だけに。あー、美味しい。うまっ。ね、すっきりとしてるけど、結構甘口で飲みやすい。やっぱワイン寄りの味になる。うん、でも時間を経つと確かにちょっとキレがある。うん、美味しいなので、いただきます。水あったかいうち酒蒸しからいただこうかな。あ、昆布のいい香りがする。うまっ。やっぱりこれ酒蒸し、何回も私これ YouTube チャンネルで紹介してるけど出てもない。レンジで仕上げるとふわっとするんだよ、身が。じゃあ次、塩焼き。塩焼き、すごいパリッと焼けてる。うん、でもさ、お弁当にちょっとだけさ、焼き魚入れたいときあるじゃん。で、その度にこう、魚焼きグリル嫌じゃん。だから、その時に全部電子レンジって水分飛ばしてくれるから、表面はね、パリッと仕上がる。うん、おいしい。これはちょっと瓶ずつ泣くなって煮物一個、いわし。イワシはさ、本当は骨があるからね、もうちょっと圧力鍋とかでホクホクやりたいとこだけど、全然身を食べる分。これ絶対わかんないよね。課長にさ、なんか手間暇かけて作ったのって言って、うん、今日半日かけて作ったのって言って渡して、もうわかんないと思う。ああ、ありがとう、うまいなって。電子レンジってなんかね、その手軽さとか、あんまりいいイメージがないと思うんだけど、ほんとこう蒸すっていうことに関してはね、すごく長けてると思うんだよね。なんか酒蒸しもやっぱ美味しいし、焼く、煮る、蒸す、揚げるの調理法に全然応用できちゃう。朝時間ないからさ、いいよね。うん、揚げ物。うまい。ちょっとこれ食べてみて。めちゃくちゃ美味しい。うまい。ね、うん、これごま油でやったの正解じゃない、うん、香ばしくなってる。これさ、多分ヘルシーだよね。そうだね。ちょっと前にさ、テレビで電子レンジで鶏の唐揚げを作るっていうのを見たの。その時にこう油かけてやってたから、魚もいけるんじゃないかなと思ってやってみたらさ、できたよね。なんか揚げ物すると油がいっぱい余るからね。うん、あれの行き先がないんだよ。あと鍋洗うの嫌じゃん、うん、油ベトベトで冷めるまで待たなかったしね、うん、
もうちょっとソースこだわってさ、油淋鶏風にしたりとかさ、ちょっとピリ辛のタレをかけてみたりとか、でも美味しいと思う。これ揚げ料理まで電子レンジでできちゃうと本当に楽だよね。天ぷらはちょっと難しいけどさ、周りをカリッとさせる片栗粉、あ、パスタ揚げみたいな感じだったら全然できちゃうと思います。すごいわね。撮影時間めちゃくちゃ早かったね。何分？でも1時間かかったかどうかなぐらいだよね、うん、シッティングから。いつもだいたい3時間ぐらいかかるね。なんだか、うん、3分の1時間。いややっぱり電子レンジは愛すべき相棒ですね。ということで今日は電子レンジでお魚料理4種類、煮る、揚げる、焼く、蒸すをやってみました。電子レンジで肉料理は多いんだけど、お魚料理ってなかなかこうハードル高いのかなとか、できないんじゃないかなと思うこと多いと思うんですけど、ね、今日見てもらった通りね、4種類できちゃいましたので、ぜひ皆さんもこれ応用していろんなレンジをしてみて食べてみてください。ということで、ご視聴ありがとうございました。またクロージング動画の方に私の Twitter、Instagram の掲載もあるので、ぜひフォローお願いします。チャンネル登録がまだの方は、ぜひチャンネル登録もよろしくお願いします。ということで、結構ね、お肉料理の電子レンジメニューって多いんですけど、お魚料理ってね、なんかここって救急車よく通るからさ。お疲れ様です。